今反応があったんですけど、もう一遍出るかどうかですね。やっとなかなかね、今日は反応がない。中で数少ない反応がいたんだが、もう一回出るかどうか。出ないか。今日は豆バスもブルーギリもつつきの来ないですね。で一発50アップが出て、食ったんやね今の。バシャンとは出てこんかったんだ。長かった。やっと2匹目です。これもでかいな。今日でかい日、でかいやつが来るよね。どんな感じだ。藻に入るな。藻に入った。藻に入って動かんくなったね。浮いてきた。ちょっと浮いてきたね。まだついてるけどな。ついてる。これも大きく出せるかどうか。ついてるけど、どんどん室の中に潜っていく感じやね。どうしよっかな。このまま持久戦で粘っとってもいいのか。ティベットは16ポンドなんですね。フライの加え具合によっては歯で切れますからね。切れとるとしたらもっと早く切れてるか。もうちょっと耐えきれないな。ライン持って出してみよっか。まだついてると思うんだけどね。よいしょ。出てきたか。藻に化けてないか。ついてる。ついてました。でかい。さっきよりでかいような気がする。同じようなもんか。取れた。イエイ。さっきよりでかいかな。よいしょ。口の中丸飲みやね。何センチぐらいかな。さっきより小さいね。49センチや。よいしょ。なんかさっきより小さい。49センチですね。釣ってるのか、これうまく釣ってるか。
49センチでした。